キラでございます。そして世界一の浦原君ニックさんでございます。今回夢の企画、世界一の浦原コレクターに会いにイギリスまで行ってみた。そしてそして皆様お待ちかね、突撃隣の浦原カテナー UK。 まず1本目はニックさんのね、この素晴らしきアーカイブス小物たちですね。服はこの後にも徹底的にご紹介していただきますけれども、まず最初にグッズからね見ていきましょうかね。小物からそちらのね、こちらのところでもう神さんどんどんもう舐めで写していただいて、で皆さんこの見た目を楽しんでいただいてね。で私ちょいちょいニックさんに質問していきますので、やばいっすよ。でも気になるのがこれ全部中身入ってんすよ。いや、うん、中身全部入ってんすよね。ねえ、気になったのがこの2周年の写真集じゃないですか。売ってた時の袋、うん、やばい。知ってた、みんなこれ本しか見たことないでしょ。この袋に入って売ってたんだって。すーごい。これはすごい。あとね、ファミリー、ファミリー、フォイヤーインバイ、フォイヤーのね、ファミリーの時のタグだよ。で、これがフライヤー、同じデザインのフライヤーとタグなんですよ。ニックさんはこういうフライヤーとかこういうタグとかこういう小物も全部押さえてるんですよ。ありがとうございます。アクセシブルエリアです。ここら辺です。ありがとうございます。もう写真撮れね。これ、ファーストの。ファーストカモスニーカー。一番最初ですよね。ファーストデリバリーだよね。ファーストスニーカー。当たり前に6周年のボックスでしょ。で、あの箱でしょ。で、あの赤ちゃん T シャツ。これはネバープン、うん、おー not opened。 開けてないやつ、これ赤ちゃん T シャツ internal by the night box、うん、これすごいね、かわいいね、おしゃれだね。これの下普通にビジョネアもあるし、普通にビジョネアあってスタルスターってまだまだあるよ、これ。もうまあまあ、拾い出して切りないけどね。こっちフィギュア。で、フィギュアと、俺ね、好きなコーナーあるんですよ。絶対押さえてほしいんですよ。ここね、ちょっと取ってほしいんですよ。こうですよね。こういう並びっすよね。このカメラさん撮ってください。アンダーカバーのステッカーなんですよ。これは、値札なんですよ。袋に貼って、でここに4500円とか書いてたんですよ。でこのテープはその服を入れた袋を留めるためのこれはテープなんですよ。だからステッカーっていうよりはテープなんですよね。でこれよ、これは現存してるのはもうこれ1個じゃない。このスワスティカーのねタグのね、何だろうね、18ってプライス分かんないね。これなんですよ。あとここら辺見てください。これノビアの最初の袋とかラストオジーのね、やばくない？これ何、このアンダーカバー96スプリングサマーコレクションの立ち上がりだ。あ、96春夏コレクションが立ち上がりますみたいな、こんなおはがき、ノビアリミテッドのオープンのフライヤーか、ラストオジーネイバーフッドのオープンファミリー、これフィギュアですね。いやすごいね、ここら辺ももう全部だよ。ちょっと僕が説明するよりも
見ていただいて皆さん楽しんでいただけたらね、しっかり押さえていただいて、おやばいね、上も下もね、うん、じっくりバッチリ、いいっすね、いいっすね、うわー、AFFA ファミリーメローマットレス、あ、これマッピングあるじゃん、これラストジ2の、うわ、この辺全部ラストジ2だ、いや、すごいな、リックさん、これも活用したね、ほんと羨ましいな、訴訟のこれ何かお知らせな、ね、下はこれパック T シャツですね、シングルパックの T シャツ、ね、オールオブで、これ左からあの奥のピザボックス、グッドイナフ、それからギミファイブからのコンプリート、でこれ下の段、これエプさんのこのスニーカーね、ありますから、あって、まあ、ティケットとかね、おしゃれだよね、全部あって、よくにほらエプさんのスーパー T シャツが、これもコンプリートしてますね、はぁ、あざます、ファイブ、The crowd talks from our Zeta to always、 おぉ、伸びたの最初ステッカー、マウェア、バイクステッカー、ね、マウェア、ファーストテイク、一目瞭然だ、何のタグやったの？スター、スマンゼビュー、スマンゼエキシビション、そしてバディーファンティで、あアンダーボール、このノール、このカルフ、マウェア、クロス、デスクトップ、ブンボックステッカー、何これ、ラジカセタグの。使ってないやつ、なんで持ってんすか、こんなのなんで持ってんすか、それあ、これね、これスプレー缶ね、これ中身ね、カルチャーやね、飾り方がやっぱりね、豆で丁寧だよね、で、コマンド Z ですね、これプンチして、ごめんね、このフライヤーめっちゃかっこいいんですよ、これはバンティハザーのピカルさんがデザインしたロンドンナイトのフライヤーなんでね、フライヤーも青春なんだよ、あーそうっすね、いい画角ですね、これほんと音楽付き、クラブ付き、ロンナイト好きの人はたまらんっすね、いや素晴らしい、そして下の段もね、じっくりバッチリ写していただいて、いやハンガーも全部あんの、エイプと、あ、ノーウェアのハンガーもあるじゃん、やばいね、あ、ちょカメラさん、これやばい、96年のニコさんが初めてエイプの展示会をやった時のこれインビテーション、これ当時映るんですみたいなやつを全部これ連続で撮ると、これ要はインデックスとして最後もらえたんですよ、こいつが、でそれをこういう風に工夫して撮ってちょうどこういう風になるように、これはねもうねカルチャーを超えたねヒストリーですよ、素晴らしい、ニックさんのこのコレクションはもう裏原ヒストリーですよ、 You are history、 History man、 They are history、で、こっち側が結構90年代が多くて、で、もう一個向こう側にもあと2つショーケースがあって、それはどっちかって言ったらこう2000年代のアートワーク系なんですよ、フューチュラとかスタッシュとか、ニクさんそれも完璧に押さえてらっしゃるんで、それちょっとニクさん説明してもらいましょうかね、 Compressed My Wax 5 and 8 T-shirt
なるほどね。My Wax Japan。モンワックスだこれ。かっこいいなこれ。こんな形してね。書いてね。まだ全部あるやん。うわ。コンプリート。コンプリート。オッケー。コンプリート。素晴らしい。それすごい洋服ね。なるほどね。My Wax。モンワックス。My Wax。モンワックス。いやこれ初めて見た。うわ、かっこよ。これだ、未使用モーワックス。モーワックスタンク。これこれも、とにかくすごいカルチャーだね。ミクさん、Thank you very much。 このブレイザーもめっちゃ好きで、めっちゃミクさん集めてる。ブレイザーだけでも、これもう不足でしょ。ブレイザーだけでも30もっとあるかな。かわいいね。これがね、モーワックスなんだよね。あら、あれ何何光るじゃないですか、目が。で、これがジェームス・ラベルさんのキャラクターなんです。で、これが2号さんなんですよ。この2号さんはこのなんか鬼みたいなこういうやつなんですよね。こうなんですよね。これはこれもジェームス、ジェームス。いや、オールアンクル。あ、これアンクルだ。アンクル。なるほど。楽しいね。フィギュアもね。これもなんかカルチャー色強いですよね。エイプ？バーサス、トーチファクトリー。Versus My Works。うわぁ。激アツじゃない。すごいね。まあだいたい最後かな。ここでもう十分だけどね。何ここにあるじゃん。90年代が急に。これは99年の AFFA のこのリストバンドですね。これ5色全部コンプリートされてますね。スワイプもあるじゃん。なんだかは初期のピンクタグのリストバンド。これスーパーレアですね。でこの辺も AFFA だって。これはノーウェアで売ってた。このヘキサゴンもミルクボーイですね。ミルクボーイもあって。なにこれ、すごいじゃん。でも見て、スタッシュとリーコン。スタッシュとリーコン、これみんな欲しかったのよ、この電車のね。このね、ガムテープね。でしょ、ランダーカバーのジッパー当たり前にある。で、これなんですか、これリーコン。これなんですか、このミクさん。リーコン、リーコン、リーコンバー。It's a recon barbed wire。 あ、これこいつが持ってるやつだ。あ、こいつがこれを持つんだ。なるほどね。ちょっと見とこう。それでね、リーコンで、これフューチュラでしょ。あ、やばい、リーコンくん、リーコちゃん、リーコちゃん、リーコちゃん、ベニバー。かわいいね、これね。ブレイザー、フューチュラブレイザーズ、フューチュラブレイザー、ソールドアウト within an hour or so。 Charity.ですから2002年。ここのステーシー。ズヨーク。あ、これズヨーク。海ですか。これズヨークなんだ。すげえ。どこズヨーク書いてある。これズヨーク。ポーブラウン。メッサーオレンジブラウン。まあコレクターさんだから、基本はもうデッドでね落とすっていうのがあれだから。ブレイクオンジャパン。うん。One year anniversary set. あ、リーコンの1イヤーの。はぁ、あ、全部持ってるじゃないですか。あ、じゃあ最後ね、このブライザーコレクションをカメラでね、しっかりこうなんかこう綺麗だから舐めでね、撮ってもらってね、締めますかね。リクさん、 You are number one. Just the collector。
ブレード欲しくなってきちゃった。ナイキ JP。 うん、ナイキ JP ブレードちょっと一層買おう。もう買いますわ。いや素晴らしい。いやーリクさん Thank you very much。 あ、それかい。 Been great to be with you。 もうね、来てよかった。もう突撃隣の裏原鑑定団 in UK だから、これイギリスだからよ、ここね。本当にニクさんありがとうございます。まだまだ皆さん、これ奇跡の10部作ですから、もう5月の半ばまで楽しんでいただけるように私、ね、頑張ってこれからもね動画撮ってまいります。ニクさんにもご協力いただいて、今からまた目白押しですからね皆さん、こうご期待でございます。じゃあね、また3日後の次の動画で皆様とお会いできましたら、ぜひめちゃめちゃ嬉しいです。ではな。 Thank you。ナイプード4 years。 あ、ネイバーの4 years。 これ見たことない俺。うわ、おしゃれ。え、欲しいこれ。